はい、どうも、G ゲームズのシオンと申します。じゃあ今回はですね、パート2ということで、ダクトを抜けたところからですね、早速やっていきたいと思います。操作できるんだ。うわ、真っ暗で何も見えねえ。お、スネーク、マクドネル・ミラーだ。マックですね。懐かしいな。マスター。マスター。どうして？私はブーツキャンプの教官を辞めてアラスカに住んでる。君と同じく隠居生活だ。たまにはアラスカスカウトの教官をやったりはしてるがな。お互い世代交代の時代か。キャンベルから今とか言って回のこと28年間もサポートさせてもらおう。スニーキングしまくってます。マスターのサポートがあれば心強い。サバイバル教官としての経験、知識を役立ててくれ。それと私はアラスカに暮らして君より長い。アラスカの環境、動植物のことなどに詳しいつもりだ。周波数はどんな時に聞くんだよ。141.80だ。そのネズミはアラスカハタネズミだな。心配するな。害はない。野生のハタネズミは厚い脂肪層を持たず、冬眠もしないのに極寒を生き延びることができる。どうでもいいでしょ今。雪の下にトンネルを掘り、そこで寒さを耐えるんだ。サバイバルの専門家だな。見習うべきか。どこ？激しい一面もあるぞ。ハタネズミの中にはメスと交尾したオスが、そのメスと他のオスの子供を殺す行動に出る種もある。なるほど。自分の遺伝子を残すためか。よくできたプログラムだ。ネズミがいるということは出口があるはずだ。あ、なるほどなるほど。ネズミの向かった方向に行ってみろ。一応、どこ行ったネズミ。ちょっと待ってくださいね。こっち来た方向だから、こっちか。カットかなここは。なんか、水の中か。やばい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 。ネズミについていけばいいんですね。出て大丈夫なんですかね。敵とかいない？大丈夫。なんか足跡が聞こえるけど。いいんじゃん。いいんじゃん、いいんじゃん。バレるバレる。ここ巡回してたら結構きつくね。足跡。あ、一人かな。一人っぽいですね。右上に赤いとこがあります。まだ入れないのかな。やばいな、来てるな。こっちまで来るのかな。大丈夫です。こっちです。大佐かな。フロア移動はエレベーターを使え。どこかにエレベーターがあるはずだ。それを探すんだ。エレベーターを探せと。階段があれば、まず1階から行ってみますかね。あの赤い印のあるところはまだ入れないところなのか。こいつかなり不幸なすよね、こいつら。やばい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 。来てる来てる来てる。1階を見たいんだけどな。くそ、意外と警備が。振り向いたりしない？振り向いたりしない？振り向いたりしない？しないね。これか、エレベーター。もうちょっと先見てみますか。怖いからもう乗ろうか。どこ行けばいいんだろう。地下1階。ちょっと聞いてみますか。フロア移動はエレベーターを使え。行きたいフロアを指定するにはエレベーターを入って左にあるパネルを操作すればいい。方向キーの上下で行きたいフロアの選択、丸ボタンで決定、
×ボタンでキャンセル。大体それはわかるけど。危険モード、回避モードの時はエレベーターは動かない。注意するんだ。あ、なるほど。どこに行けばいいの？今1階にいるから地下1階に行けばいいのかな。あ、これじゃない？右の光ってる点って。あ、これっぽい。レーダーを見て。ダーパ局長とダーパ局長。緑の光点で映ってるのがそうよ。早く助けてあげて。ダーパってなんかすごい名前ですよね。とりあえずこっちまだ引かないで、もちろんここも行けないし、コール多いな。そこを登るにはアクションボタンを押せ。そこ登る？何登るって。あ、はしごか。ってことはまたあれかな。うわー、これだ。これ酔う人いますよね。カットかな。意外とね、暗いからかなり見えづらいんだよね。左に行けそう。お、ゴール。スネーク、ダーパ局長のレーダー反応はその辺りにある。どこか降りられるところはないか。今のじゃない？今のでしょ。掴んでよく探してみろ。今の開けるんじゃない？今のガチャンって。これでしょ。これ。めっちゃ腹筋しとる。めっちゃ腹筋しとる。めっちゃ腹筋しとるやんけ。じゃあこっちですかね。お、誰だ？助けに来た。ダーパの局長ドナルド・アンダーソンだな。ダーパって名前ではないんだね。ドナルドだった。俺はあんたらのようなろくでなしを助けるために雇われた哀れな捨て駒だ。本当か？確かにテロリストの一味ではないようだな。ならばここから早く出してくれ。大丈夫だ、心配するな。先に情報を知りたい。テロリストのことだ。テロリスト？奴らは本当に核を撃てるのか？どういうことだ？テロリストはホワイトハウスを脅迫している。要求を飲まなければ核攻撃を仕掛けると言ってな。なんということだ。どなた？可能だ。奴らは核を撃てる。どうやって撃つつもりだ？ここは解体した核弾頭を保存しておくための施設。女が気づいたぞ。核ミサイルなんてないはずだ。それは表向きの話だ。いいか、ここである新型兵器の演習が行われていたんだ。兵器史上に残るな。何？地球上のあらゆる地点からの核攻撃を実現する核搭載歩行戦車。かっこいい。核搭載歩行戦車。落ちた？大丈夫？メタルギア。あ、まさか。そういうことね。あ、知っているのか？これがメタルギアなんですね。核搭載歩行、極めて機密性の高いブラックプロ核ジェクトの搭一つ。載歩行兵器、どこでその名を知った？メタルギア。昔から多少縁があってな。あんたがこの廃棄所にいたのはそれが理由か？そうでなければ私がわざわざこんな偏僻なところまで来たりません。メタルギア計画は全て破棄されたと聞いているが。いや、アームズテック社と我々の手で大きなプロジェクトに育て上げた。お前かよ。練習を材料にして量産に移行する計画だった。お前がいけないんじゃん。多
落ちてないんだよね。多分あれだよね、ムービーだよね。ああだよね。奴らの決起さえなければな。決起。レックスはテロリストの手に渡ってしまった。レックス。メタルギアレックス。モンハンみたい。新型メタルギアのコードネームだ。もう奴らはレックスへのバレてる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 。まずいまずいまずい。奴らはその道のプロだ。兵器の整備に取り扱いにも慣れている。おうるさいぞ。ビビった。静かにしてろ。ちっちゃい声で話せよ、もっと。安全装置が組み込まれているはずだ。起爆コード入力式の。ああ、春のことだ。あんなとこじゃなくてここら辺に監視カメラ仕掛けた方が2つ絶の対いいでしょ。パスワードを入力しなければ発射できない仕組みだ。パスワードが2つ。そうだ。私とベイカーが一つずつ知っていた。ベイカー。誰だ。ケネス・ベイカー。アームズテック社の社長だ。我々2人の起爆コードを両方とも入力しなければ発射はできないのだが、私のパスワードは知られてしまった。喋ったのか。サイコマンティスは人の心を読む。抵抗はできん。サイコマンテこィス。んななんか僕三角一魔法的なレーディング能力を超能力的な感じなんですかね。厄介だな。おそらくマンティスはめっちゃ聞いてる。パスワードめっちゃ聞いてる女。もし奴らがベイカーの起爆コードを手にしていたら。そうだ。いつでも核を撃てる。だが核発射を止める方法はある。何。鍵だ。鍵。システムの開発元であるアームズテック社が緊急時のために用意しているものだ。暗号を使わずにセーフティーを入力解除できる。それを使えば。核発射を食い止めることができる。あの鍵が。その鍵はどこに。ベイカーが持っていたはずだ。いいか、鍵は3つ必要だ。ロックは3箇所ある。それを解除すればいい。鍵は3つあるんだ。それでそのベイカーの居所についてあんた何か知っているか。地下2階のどこか。地下2階。地下2階。さっきエレベーターで行くのかな。が出ている地域に移されたらしい。見張りがそんなことを言っていた。見張り。見張り知ってんな、意外と。入り口を塗り固めたらしい。だが十分な時間はなかったはずだ。壁の色が違うところを探してみてはどうだ。探しに行くのかな、今から。これを渡しておこう。私の ID カードだ。セキュリティレベルが1の扉なら開く。あの赤い扉かな。このカードはパンという人体通電技術を使っている。パーソナルエリアネットワークか。人体の持つ塩分を伝導体としてデータ伝送を行うものだ。扉のセキュリティ装置に近づくだけでカード内のデータを確認それ、あ、大丈夫なの近か。づくだけで扉を開けられるということだな。分かった。脱出するぞ。ちょっと待ってくれ。なんだ。他にパルを解除する方法を聞いているんじゃないのか。お前の雇い主から。いや、本当に何も聞いていないんだな。くどいな。ではホワイトハウスは要求を飲む気があるのか。それは奴らの問題だ。俺の任務とは関係ない。しかしペンタゴンは。ペンタゴン。どうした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 。どうした。どうしたの。どうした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 。何かあったの。ねおう、何、バイオハザード。え、何、死んだの。なんで。死んだ。落ち着いてんな、随分。そりゃな、俺もやるわ、それ。ナオミ、局長が。何があった。わからないわ。心臓発作のようだけど。心臓発作。もしや。大佐、俺に何か隠しているのか。ない。分かってくれ。
今回のテロはコードレッドのセキュリティレベルが敷かれている。真相を知るには最高度のセキュリティクリアランスが必要だ。作戦を任されている大佐が最高機密のアクセス権限を持っていないというのか。本作戦の司令官は国防省長官だ。私は君のサポート役に過ぎない。スネーク、議論をしてる時間はない。でもセーブしてないや。ベイカー社長を探すんだ。お、動ける。じゃあ今回はセーブだけしようか。なんだっけ、これだっけ。あ、あつラバ局長、かわいそう。せっかく助かったのに心臓発作だなんて。スネーク、私なんか嫌な予感がするわ。セーブしておいてね。ちょくちょくセーブしといた方がいいのかもしれないですね。よし。お、それだけか。じゃあですね、今回は、独房までということで、今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。次回もよろしくお願いいたします。それでは、さよなら。